また問題ですよ。人の車借りてぶち壊したとか、レンタカーかなんかもう実質したの、借金して飛んだ。いや、じゃあこうするとな。はい。めちゃくちゃ汚いよ。まさかのなんか会社に電話して企業があるから、お前困ってるもんで、今日もやれないですか。今3時回っとるよ、飛んじゃう。はい。もう来なかったら会いに行くのが一番早いと思うんですけどね。そうですけど、面倒くさいですけど。いや、見てないらしいです。また寝とったもんで。車乗ったの？いや、絶対車は止まってたっす。車乗ったの？はい。ます。車ある？はい。あるわ、車。おるやん。おるやん。寝とんじゃん、普通。舐めてるっすよ。車あるやん。ここ、え？お前らさ、やばい。いや、でもここが一番、こっから入ってくるんで。誰から逃げとんの？で、電気？電話で繋げれんの？まだ。あ、繋げれないですね、多分。なんで？え？電話したら繋げるだろ。あ、すぐはできる、ないと思いますけど、電話したら多分できるはずです。電話したら、かわいそうだろ。はい。それいい。いえ。おお、おい、おい、何やとんの？お前会社に15時に来るって約束、どうなっとんの？15時っすか？うわ、最悪だ。前にしろよ。はい、行くぞ。熱いよ。熱い。うん。いてた、いてた。はい、寝てました。え？僕はなんか、ルイが電話したりは死ぬわ。はい、すぐ。聞いたら、どこに電話しないか。はい、すぐちょっと対応します。ブレーカーは落ちてんの？上がってんの？ん？なんか電気なんないの？電気通ってる。僕は。ブレーキ上げても上がんの？もう電気が立ってる。ちょっと確認して対応します。は？めっちゃ難しいか。電気だと死にたいですか？1ヶ月ぐらい。はい。そうやってここに電気いや、僕、多分一生建物なら一生とこなんで、すぐ対応します。出てないじゃん。なんでうちっとらしいじゃん。なんでまあ俺には電話しないから、電話しないでやめるって言いづらかった。でもやめるって言ってたな。やめるって言ったんですけど、言葉にするのが難しくて。いやいや、言葉に出すのが難しくて、やめるっていうのはなかなか言葉で言えなくて、LINE ではガス最高ですけど、もう時間だったかな。ちょっと時間経ってもらうんですよ。自分が決断したら時間経ってるか、時間経ってるっていうのがありますか？どういうこと？時間経ってるって俺にやめるって言えたもんね、言えるわ。時間経ったから電話しろ、私は。いやいや、今日まで電話しないんだよ、って。でも、もう口聞いてもらったから。それは、なんでって。なんか理由あるんじゃない？
理由があるの先に言っとけよ。はい、どうも。すみません。理由は気にならないんですけど。ただ、金子さんの事務所に電話したんだろ。俺も。いや、棒がけって言ったもんで、俺のとこ電話しても、早めてくれって電話してくれよ。金がねえもんで、じゃねえのか。それに向けてもないです。なんでしょう、電話しろ。一回もお前やめますって、よくしろって。お前、言わなかったんじゃないの。あ、まあ。いいか。特に、ね。うん。でも、人から借りたりするんじゃないの、ちょこちょこ。もしないです。うん。その迷惑のやつ、前働いてた会社に来てたんです。前は僕が働いてた会社にも、そういう電話が来てたんです。なんか僕の友達が闇金から借りて、うん、それを僕らの連帯保証を勝手に書いて、うん、で僕らの前の会社とかにも電話を聞いて、僕らとか僕ともう一人いるんですよ、そういう電話をかけられてる人。名前を偽装されてるってこと？いや、連帯保証人として勝手に書かれてる。勝手に書かれてるのに申し訳ないし、名称出さんかったらね、その場で写真撮られたんですよ。ん、身分証とか僕ら撮らずについてってやられたんですよ。その場で。あ、わけわかんない。わけわかんない。お前じゃん。まあいいや、そっからの話してもらうのも自分から話してみた。あそこに行こう。こういう機会が一番。じゃあ今度どうでもいいか、もうやめたの関係ない。その後で連絡で進む証拠があったです。でもどこ行っとったの？じゃあタイヤパンク直したりして。タイヤパンクの後はパスが行ってらっしゃいました。今のそのパンク直しとったじゃないですか。うん、まさかパンク直した。うん、パンク所からちょっと帰ってきたな。いや、ちょこちょこ帰ってきました。そのまま夜の方の仕事出て帰ってきたりしました。で、連絡してみた。電話してもらっちゃう。辞めるとは言ったんですか？退職させてくださいって言ったんで、もういいけど、みたいな。初めにそう、1ヶ月前にはな、入りたいです、入りたいですって言います。あとは手にかんと、あの手の人があると思う、あの手にかんと、それはまあ自由に手から入ったらっていいよって。そういうのじゃねえよ、うん、そんなお父ちゃんの人が彼女に行きたいのに時間を作ってくださいって言ったら、長男今日1日15週以上はどうも行けへんから、お前来たらもういいし。すいませんね、何でねえかって言ってんの。何でも何でねえかって言われる。乗れてないです。乗れてないです。どうどうおかしいやろ。すいません。もう会社辞めるのはまあええんだけど、なんかそこら中になんか、まあ、あいつにも前の家のやつが車で仕壊して金払うって言ったんじゃないの。で、請求書がまだ来てないんです。何請求書？あの見積もり書できたら持ってくねって言われて。本人はなんか連絡取れんのかな、おっしゃって。連絡僕のところにかかってきてなくて、僕が一回連絡してるんですけど、連絡そこからかかってこないし、僕からも連絡してます。LINE も入れてるんですよ。LINE 追加来たんで、LINE で、ちょうど家に今いますかって入れたりしてるんですよ。既読ついたまま何も返ってこない。コメントから払うの？で、それも、今の夜の仕事の方でしばらく家にいる。そのまま。しばらく家にいるんで、そのまま一日の日当でバッケが出てくるんで、それで。しばらくやってみよう。見積もり書デジ。まあ、裏さんが出してもらえよ。まあ、さすがに。その連絡でやって信用できんじゃん。もう、15万っすって。15万って言いました。たら、僕の今の結論は、俺の人によって15万から返します。ん、今の仕事の上の人によって15万借りてる。借りるわけねえだろ。
自分会社に来てお前40万なくなったっつって入ってきとったけど、それも嘘かもとかも分からない。なんでお前入ったばっかの会社で15万借りますって言って借りれるの、そんな言うなんじゃねえだろ、なれどもでも話だけをします。じゃあいいよ、もう親に出してもらえ、親の方がいいと思うよ。あ、もしもし、もう今から会社来れるか。はい、行きます。あ、ちょっと来てくれ。失礼しました。親とも鉛筆でも話したくない。親とも鉛筆でも話したくない。だけどお前だってお前が責任取れんようなことやっとんだから、誰が責任取るのか親だろう。お前、母さんと縁切ってるの？全員縁切ってますよ。じゃあなんでお前この前行った、この前行った時に聞いたの？おじいちゃんかおばあちゃんか、その関係で聞いた。やめろ、お前やめるって言って、で、夜の仕事だけ絶対そんなって言われたもんで、ね、じゃあもう勝手に言っときゃっつって僕縁切って帰ってきたの、戻ってきて今。お前じゃ責任を持ってどうしよう、かわいそうだろ。もうなること軽く言ってた。いや、実習生からなんかもう樽借りとんじゃないの。借りたことなんです、実習生。その子は実習生から借りとんじゃないの。ああ、桜井か、こいつから金借りとんか。桜井から2万5000円携帯と思って、その時に相談して、ついでに2万5000円って書いてくれて、2万5000円の時に立て替えてくれたんですよ。でも連絡もしたろ。その時に連絡してるんですよ。その携帯が復活してから、今出先ですかって。普通なんだろ、それ。お前、その方が隣に住んだろ。で、何回かピンポンしてるんですけど、出てこなくて、外行ったら車も何もなくなってました。ちょっと待ってて、お前、お前、で、帰って、僕らは。送ります。こんな間違ってないって言わたら、いくら、1万1000円です。1万1000円。で、動手当、動手当は3ヶ月以上働いてから、つかないです。これ、どうしていいか。なんかこっちから連絡しとるって言ってるけど、お前も連絡無視したか。僕も連絡、LINE とか入れてるんですよ。いや、連絡来たのは1回。なかなか連絡ないんで、軽バンでもかけてるんですよ、何回か。いや、軽バンでは来てないですよ。いや、かかってるだけです。いや、かかってたら入れてもらうと思うんですけど。インターホンとかも押してるって言ってて。インターホンも2回ぐらい行ってるんですよ。インターホンは多分、何時ぐらいですか？昼前とか。ああ、昼前とかだと仕事してるんで。仕事しないですね。聞いてくれた。あ、なんですけど。あ、三つ置いてた。はい。でも、いつも払うのか。お上手にかかります。うん？で、ね、感化しようか。あ、そうですね。今、親に言うし、すぐ払わせろ。いや、親も今もないんで。あ？前も多分ね、で、僕に連絡したくないんで、とりあえず、お前の電話したくない。今日一日だけ待ってもらっていいですか。一日待ったらお前が逃げるね。いや、逃げないです、絶対。連絡もでいいよね、どうやって信用するんだ。絶対逃げないんで。じゃどうやって信用するんだ。じゃ信用する内容を起こせよ。いや、もう動画にも映ってるんで、もう。動画に映ったら逃げれる。逃げようもないです、僕。じゃそれでもそうやって逃げてたんだろう。でもそうやって逃げてたんだろう。ショートしか連絡もお前無視して、お前、逃げとったんだよ、お前。逃げてたわけじゃないです。なんだろう。本当に自分でその電話で出て話すのが気まずかったから出てなくて。で、それ逃げとんだろうだね。それが逃げだわよ。それなんて言うのじゃん。僕は逃げたと思ってなかったんで。何なんじゃ。気まずくて電話出んのか、何なの。何なの、断るだろうか。何なの、じゃあ、お前らやったこと。逃げじゃなかったら。じゃあもう逃げていいです。じゃあ逃げていいですって、お前誰に向かって喋っとるんだ、お前。僕は逃げてるつもりじゃなかったんで。で、何なんだって聞いとるやん。じゃあ別にいいよ、お前の話聞いたっとるやん。逃げじゃねえんだろう、じゃあ何だって聞いとるやん。じゃあ逃げていいですわって、お前誰に向かってんの、これだけ。そこまで詰められるんだろう。で、詰められるは詰められるだろう、お前。やってること。で、答えろよ、じゃあ逃げる以外に。何？逃げる気ないって言うんです。で、逃げとったんじゃないの、だれ。僕は逃げてる。じゃあ、それは何なのって教えてくれ。お前の中で逃げじゃないんだろう。何か教えてくれって聞いてるだけだから、別に俺は。
じゃあ逃げていいですかって言われて、何も言ってなかった、クソガキ。僕は別に逃げてるわけじゃあいいや、もうそんな答えはいいって、なんて逃げじゃなかったら何かを答えろ、別にいいわ、あーでねこうでねは知らん、お前タワーと見て動き目みたいな時間みたいな、はいはい、自分でその切り出せる時間みたいな感じで、俺には電話ついたんだろう、ほんでだから会社に電話したんだろ、給料くださいって言って、だから社長に連絡したんだ、一日も早くくださいって、昨日くださいって言って電話しすぎたから、何の切り出す時間なんて、俺には電話できたよな、仕事が簡単とか、お前あいつらお前連絡先逃げとんだろう、竹とかの連絡、それは逃げじゃなかったらなんだ、答えろ、すねられたらなんだとかなんだとか、お前クソだな、ほんと、何だって教えてくれよ、自分がその自分で言えるまでの期間、何よ、え、なんで言えるまでの期間が欲しかったって言ってるけど、なんで社長には言えて翔くんたちには言えなかったのって聞いてんだよ、でそれは逃げでしょ、言えるまでの期間逃げてんじゃないの社長と話して社長が納得してくれたらもう翔くんたちに会わんでも何も言わんでも終わるわって思ったんじゃないの、そういうわけではないです、僕はそう感じたけどな、うん、甘く見てたやと思うで、それはないです、うん、どうやって返済してくるの、まあ、ほんでな、女の子がなんか買い替えたんちゃう、女の子です、うん、なんかインスタなんか知らんけど、なんか連絡したもんなんか呼んで一番初めに行くらかしらって、お前の LINE のトップ画面を撮ったやつだ、ホーム画面の東京行くって言って1万5000借りたんだろ、お前言ってないです、撮れてる、お前言ってないです、知らないけど、まあ、確認しようぞ、何か竹でも聞いたのか、竹でも聞いたのか、何か直接聞いたって言ったのか、ちょうどその時一緒に行ったっす、ん、一緒に行ました、本人に会った、いや、本人電話しとったっす、なんか、その女の子が止まったんじゃないのか、ちょっとったね、安いがちょうど家行った時から借りてない、別に借りたら借りたらいいと思うけど、その子には詐欺だもん、その子には刑事事件できるぞ、その子には後であれするよって言って、そのまま駅で待っててって言ったんですよ、ただいま電話に出ることができません、その時には立て替えてもらってるっす、借りてるやん、借りたんだろ、借りたやつ、借りたっす、何なのお前、借りたって借りたとかって、どれでもいいんだけど、借りたんだろうか、お前大人になんねえんだ、あれはレンタカー、あ、そうそう、お前レンタカー会社にクレーム来てたぞ、あ、でレンタカーも全部あれしに行きました、レンタカーさん、レンタカー乗り捨てたんじゃない、乗り捨てっていうか、とりあえずなんか戻してくださいって来てたんで、戻して次の日に僕が時間起きた時に電話して、あの次回支払いしに行くと思ってます、あ、連絡取った、あ、連絡しました、まだ払ってない、あ、で、そのお金も含めてこれから出しておくかなと思ったんで、社長、でもお前部屋借りたいと部屋代取らなかった、お店いっぱい部屋入りたいの、電気代も引かなくなる、これ、はい、で、なに、今月いっぱい部屋入りたいの、うん、だから、部屋代取らなかった、その、これ出して、うん、何もするんだけど、そこに渡してほしい、じゃあ部屋はどうするんじゃん、じゃそんなことお前が決めることじゃねえんだって、じゃあ部屋入りたいって言ったのに、金取らな、偉いぞ、こっち、その次払いじゃないと偉いぞ、やっちゃった中次元でもないやつ、
ゃん。他人じゃん。まあ部屋ないから。六人です。一人ですもん。で別の家そのキャッチの頭に用意してもらう。ん？家はじゃ大丈夫です。家は用意してもらいます。ん？家をも用意してもらいます。で出てくる。一回預かっていいか。電気代も未払いだろ、うん、もうそんなの別に泥棒じゃないよ。お前から勝手に盗んだりしないよ。別に私もいいだろ。どれ2万5千円で私です。何その携帯で借りた分だけとりあえず2万5千円。そんなこと言ったらお前まず優先を。だから払わなかんの、払わなかんだろお前。電気代も今日出てきます。出てけよ。2万円電気代とか払わなかったら俺預かって残った分で2万5千円払ってるから、うん、じゃあ荷物も全部片付けるよ。もう片付けてきますけど全部出して、うん、そうするとお前もうゴミは入れるんだから。ゴミはから引いてる、うん、ゴミだよ、うん、自分のやつでもあると、うん、あ俺預かる。ほんで、まあ、2万5千円でも5万円残ったやつは私になる、うん、私です。で、あとはどうやって返済するんだ。またもう後で連絡またやり取って自分で返してきます。それじゃ納得できるなら本人に聞けよ。本人がいいっていうか納得できるか。もうとりあえず今日一回出勤の時に頭に立て替えてもらえるか聞く。今電話で聞いたら、うん、今寝てて寝てるんで。なんで向こうに気使うんよ。16時過ぎになら絶対出るんで。いや今かけたらいいや。その気使う先間違ってるやろ。16時過ぎなら出るんで。16時過ぎってない。あと10分か。じゃあ待ちますよ。うん、10分待とう。18時ですか。6時。この車あれ自分の名義だろ。取り払うから預かっていいか。出勤はできなくなるんで。よしや、そんな近くで行け。そうだったら、給料からちょっと出してほしいです。担保としなきゃいけないんで。何を、まあ、お金を、あ、自分の名義じゃないですか。誰の名義だ。あれ、ローンで組んでるんで、親の名義。あ、ローン会社の名義。ローン会社の名義は親になってるんで。車も親で見に行って帰ることです。言いなれます。車で買えるかと、うん、そういうことか。はい、とりあえず車は預かったのかもしれない。あ、そうですね。当然給料からちょっと待ってて。いや、2、3日用意できるんだろうけど、誰かが立て替えてくれるかどうかなって分かんないですけど、まあ、車の車は預ける。そんなもんの間から地下鉄で行くのいいだろ。お前が払う気があるな。払う気はあるんで。だったらいいよ、車預けてけど。こっちも譲歩したと思うな。今日払えって言ってねえの。今日払えるならいいぞ。お互いチャラだから。別になんか言っとる。迷惑料払えとか言っとる。こいつらの電話でんかったもんお前。車持ってかれるとしたら。車ありそうだ。こいつも15万円。今日の荷物とかも。で、こいつも15万円飛ばれたら。どういう気持ち。それは絶対飛ばないんですって。いや、お前も絶対言い切れるんだよ。どうやって言い切れるんだ。だって払えよ。警察、刑事事件でも何でもしてくれても。刑事事件なんかならんって民事だから。いや、僕はいいです。民事でも何でもしていいです。僕が飛んだら親に請求してもらう。じゃあ今請求しろよってぐらい。いい。親の連絡先ありますよ。いや、お父さんの場合でしてもなんか。僕の友達の場合でそうやってしてくれてるんです。僕はそれほど絶対飛ばない。連絡もこまめにやり取った。もういいよ。やってる。こんなに示しぶりもそんな言葉なくてもいいもんで。お前がやってきたことだろ。今日までやってきたことが、まあ、俺にとって全然チャラが電話してきて、お前今日にとっていいですか。分かったよって言って、まあ、ショーンたちに連絡してねえとか。部屋はくっちゃくちゃなもんな。荷物置きっぱなし。荷物とかもあるんで、車とかで買うんですけど無理だろ。じゃそんな案がないって言うのか、お前。ちょ、何ぼにもいいで詰めろよ。お前、庭の車で借りて、お前、原付まで借りて出てたんだろう、こいつも。で、原付に関してはもう、ガソリン満タンにして返したり。そんなの当たり前のことだろうって、何なんだ、お前。いや、当たり前なんで、そういうのをちゃんとしてます。で、ちゃんとしろよ。でお前この払えん会社もやめます。いや、こいつは納得するよ。こいつは納得しちゃいや、まあ、僕それでもいいですって。
いや、首は縦には触れんすね。触れんだろ、どうぞ、別に俺の関係ないの。俺は別にお前ちゃんと給料から差し引いてるわけな。部屋が別に前借りは引いてるんだね。で、ほんで、あと電気代とかだろ。電気代まだ払ってないんだろ。電気代がレイ君とのあれになってるんで、レイ君の口座から引かれると思うんですけど。じゃあその分はリーに払ったのかったろ、半分は。それってどうなるんですか。いやいや、別にいいよ、それ明細は全部渡すで。そしたら返してるもん、あの、だけど、残った番号で返していいんだろ。まあいいです。でいいんだろ。じゃあその、別に俺はなんか、泥棒するわけじゃねえんだもんね。一番になる。で、その明日、明日、明後日までにしちゃう。お金積めます。いや、それまでから預けてくる。明日、明後日積めれるな。積めてきてます。15万円ですよな。4,880円か、はい、で、あと25,000円くらいとかね、これからでできるんだろうか、できればいいんで、はいはい、まあ部屋も不満なら、まあ気をつけていいんだろう、はい、で今日でいいんだと思うんですよ。そうするとゴミ代を取るじゃん、片付けがあったら業者もできるだけだろう、はい、で車の中にだけ荷物だけ詰めたとしていいよ、で車が素晴らしく社長に取り渡せるんですか。社長に渡せる、はい、渡してみます。わかりました。で、なんか、え、言うとこないんだ。まあもう呆れてる。ああ、うん、でしょ、あの預かり金かな、預かり金出しちゃった。はい、はい。今日の電車代で一緒に自分の経験があった。ん、電車代で。じゃあ俺これから預かり金ですな。はい、1,2,3,4,5な。あ、俺残りは明細出すもんね。明細なんで、ジムから連絡させて。これ1000円の月島です。電車で。錦野の4,500円だよ。だったら足りんって。5,600円だよ。足りんって。これ高かったから、お前。高かったと思う。280円から。500円。はい、ビビ。はい。領収書なんですね。まあ、なんか紙でいいんだ。あ、紙でいいですか。紙でいいですか。まあまあ、名前と、まあ、住所を書いて、いつまで一緒に一週間ね。一週間。反対長くない。いつまで一週間やったら。12だけ。19までから。まあ、たぶん、口頭でも、両方とも取るのが証拠になるんで。いかが、事務所の遊びで。はい。まあいいか、間入って。あ、わかりました。うん、まあ、お前も嫌だろ。いや、渡したら渡してないと言われても嫌なぜ。うん、私はもう、泥棒死んで、別に、本当に。間違いなく。いや、別に、お前はやめようやめようか。俺も関係にちょっと関係ないんだよ。まあ、言い方悪いけど、まあ、まあ、そんなもんなんだなぁ、で。まあ、そんなにね、別に俺はもう、お前に嬉しくて嬉しいし。まあ、師匠たちはどういう気持ちか、まあ、複雑な気持ちもあると思うけど、一生懸命そうやってやつが、ああやって問題を起こしてもらう。あなた、あの例の時も、いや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 やって、お前、ガチャガチャ言っとったけど、結局、お前やっておると、お前、惨めなもんだけど、人間として今、一番クソみたいなことやってるけど、例よりひどいぐらい。例やめ、やめるって言ったつもりですな、時代は。君、いいか。あ、大丈夫です。コピーから欲しいな。あ、大丈夫です。お前、金貸してくださいって言うのに、コピーに持ってくるのか。あった方が信用されると思うで。うん。何のお金だって言われますよ。うん。金借りる人大丈夫です。あ、大丈夫です。大丈夫。えらい信用されてるな。よし、ありがとう。すいません。うん、お疲れ。あ、受け付けてもらおうか。もう部屋に片付けしてみよう。はい。うん、あの左の縁かなんかに止めてさ。はい。あの先にさ、後ろから突っ込んで出れんようにしようと思うんで。鍵持って。鍵欲しくないです。スペアも残してるんで。そうっすね。そうっすね。後ろに止めて。はい。こっちの駐車場。わかりました。2台の責任者と。はい。はい。それを預かるから。はい。でもちゃんとお金払え返したら。はい。わかりました。よし、ありがとう。はい。うん。お疲れ様です。
ありがとうございます。中田、すぐ行きましょう。はい、ありがとうございます。しやすい、もう安全帯よ。そう、実習生が使うの、実習生が使っていただければいや、はい、じゃあ、優秀と優秀と会社もどうせ、あ、大丈夫です。僕と仕事はもっと教えて、ありがとうございます。すいません、問題児ばっかりで。そうなんだ。じゃあ最初電話しゃべったもんな、はい、さすがだな。社長の好感度高かったっすよ、初め。いや、元に乗れてて、そう、全然久しぶりに勢いやつ、勢いあるやつ来たな、相手。うん、自分も同じだ。嘘つきやすって人当たりいいっすね。人当たりがいいっすね。ちょ、本当なんじゃないかと思ってきたから、今でも喋るって言って、自分もそういう気持ちにさ、かられるよ。本当にあれだよな、もう心の底からそう思って自分で言っとくからな、間違ってないって。だから分からんだな、自分。はい、分からんよな。分からんっす。なんかあいつ喋っとってならなかった今。なんか僕本当のこと言ってんのかなみたいな。その考えとるもんな。他にも入るんだよ。それは調べてないです。調べたと思う。まあ初めの闇金の下りがちょっと信じがたいですけどね。なんなんですかあれ。なんか世の中もだるかって言ったら、どっか借りとるだろうな。買ってきてないだろ、闇金から。いや、あれは後輩から電話買ってきてほしいんですよ、会社に。でお金を貸してて返してくれないんで、最初僕に繋げてくださいって言ったんですよ。僕、あ、後輩から電話って。そうです、会社にかかってきて、僕に繋げてくださいって。もう無視しときゃいいよって言って、で、ヒデに行ったんですよ、その MA と。まあ、あれどういうことって言ったら、いや、無視してくださいって。後輩になんか、そんな借りたら覚えないんでって。まあ、ちょっとあの視聴者の皆さん、あの、まあ、まず一つはその、まあ、うちの会社が飛んだとか借金だとかそういうのが、まあ、YouTube だもん、またよう流れるよこういうのが。大丈夫、俺の声なんさ、いや、また面白そうな動画撮っとんすよって言って、あの話からさ、もう場所大丈夫かってやっぱ心配になるんじゃない、みんな。だけどまあ行って1ヶ月、そうです、1ヶ月です。だからまあこういう建設業って、まあさ、そういう子を叩き上げて育てるのが昔言うじゃん、料理人とか。料理人となんか建設業って本当に申し訳ないしかなくて、料理人もそうじゃん。はい。なんかそういう犯罪者とかの、が行って、でもそういうところでも叩き上げられて、こういうのあれやものになるし、だから料理人って怖いっていうのもな、はい、言います。言うよな。はい、料理人も本当だって、まさかポンポで、もう寝る以外働けみたいな世界なので。まあまあ、まあ、心配しんでも、まあ古い子にね、しっかりしようかな。そうっすね。まあ、まあ、住宅にあるメンバーっていうかね、まあ、こうものはしっかりしようというのが、新しいものを育てていかないからね、まあ、今後もあると思うよ。はい、あれでいいけど、まあ、YouTube やってなかったら相手してないもんな、ほっとけえっつって、はい、まあ、今日からこういうのはほっとけえで、まあ、レベルじゃん、レイもそうだけどさ、まあ、レイがちょっと頑張って行ったり来たりしない間にちょっとずつね、何鉄ぐらいかなって、まあ、何鉄まで来てないかもしれないけど、まあまあ、自らちょっとゼリーぐらいなんて来たかなって、ちょっとな。ちゃんと話も聞いて、前は結構しっかりしむだろう。そうです、絶対次の月にはな、次の会社です。まあ、まあ、みたいなものだと思います。必ず安心してください、視聴者皆さん。視聴者皆さん、うちであの塗装を考えてる人、はい、だけど、じゃあ、まあ、それだけ厳しいことやっぱし、人育てるのも大変だから、はい、これ15年やり続けてるってもっとひどかったから、こっちは18分の時はもっとひどかったから。よかったけど、これじゃあそう簡単に、じゃあこれだけは技術っていうか、その広告とかチラシとか看板とか、あの集客とかそういうのってすぐ真似できるけど、こういうものって簡単に真似できるから、はい、だからこれが二階堂の強みだと思ってるし、うん、いい商品提供するっていう、まあ、それはそんな甘いもんじゃないから、だから簡単にやつが真似したってできないと思うし、ちょっとずつで、ね、時間とお金がかかってここまで来たやつだから、ぜひ、うん、この時期ね、大人そう頼む人あんまりいないけど、ぜひ、はい、つもり以来お願いします、しております。せーの、まだ見てねー。